年平売東京へ、グループコンペティションに出場を決意いたしました。今みんなで頑張っているところです。こちらの60名のメンバーとともに、また今回一緒に出場できなかった兵役の皆とともに心を一つに合わせて、頑張っています。今日この日を迎えるために、これまで平売ジャパンをつないでくださった、皆様方や、平売東京を、プロデュースしてくださっているスタッフの皆様、心より感謝申し上げます。そして今年の東京平売ではグループコンペティションにたくさんの挑戦をするチームがあると伺いました。とても、嬉しく楽しみにしております。敬意を持ち私たちも一生懸命頑張りますので、皆様どうぞよろしくお願いいたします。頑張りましょう。やりきれー。